はい、皆さんこんにちは、メガミックスです。パワープロサクセススペシャルやっていきたいと思います。今回も田中山くんを使用して魔術師を目指すわけですけれども、まあ、前回とね同じだとあれなので、今回はコンセプトを少し変えました。まずポジションの方が外野ですね。で、外野にして魔術師を取って、まあ、さらに高速レーザーも持たせて、守備要員の選手を作るというところを目指していきます。で、前回ね、あの後イベがちょっと重くて田中山くんのイベントが完走できなかったので、今回はまず彼女キャラを騎馬妹にしました。で、騎馬妹にしてイベントを軽くして、でさらに、後イベとしては伊佐式と田中山くんだけになってますので、前さん後さんの編成ですね。で、彼女を騎馬妹にしたので金徳が芸術的流し打ちになるんですね。で、芸術的流し打ちと、まあ、相性をよく、鎌狩りの流し打ちと、一応伊佐式もねちょっと、コツが多いんですけれども、まあ、流し打ちを持っていると。で、そうするとレーザービームがね、あの安定しないので、そこは、日野くんの金徳を進めていくと、まあ、最後に選択肢が出てくるんですけれども、スライディングの練習じゃなくて投げ込みの練習をするとレーザービームのコツを3でくれますので、まあ、ちょっとコツの取得状況にもよりますけれども、日野の金徳イベントは、まあ、レーザービームを取る方向でやっていこうと思います。じゃあ練習の方をやっていきましょう。またコツがありますね。滝本か。うん、これはもう滝本でいいですね。まあ、筋力がねどうしても足りなくなるはずなんで、広角打法か。ここら辺は5で掴んでいってもいい気がするんだよな。あとはね、前イベの日野くんの金徳イベントが結構早めに終わってくれると助かるんだけど、これは肩かな。で、伊佐式がね肩なんだけど、レンジャーっていうのが何気にいいですよね。これでスナイパーだったらねちょっと使いづらいんですけど、まあレンジャーなんで全然入れやすいですね。鎌狩り日野かな。だからね、今回はねまずガード不足になるっていうのが一つありますよね。彼女キャラがねそこまでガードのレベルが伸びないんで、どうしても。まあ、ミートとパワーをどこまで伸ばせるかですよね。しかも今回パワー G のスタートなんでそこがねかなり悩みの種ですよね。最悪 D とかで止まっちゃいそうな気もしますけど、よし、これで一応体力は全開になるかな。で、基本的に定期ミッションと、まあ、簡単なミッションの方はサクサクサクっと飛ばしていこうと思ってます。なので、まあ、編成したらそのまま、あーレンジャーか、まあそうなるよな滝本入れて、田中山くんでも入れますか。で、伊佐式を入れると。じゃあこれでちょっと飛ばしちゃいます。はい、OK ですね。まあ特にね、あのこういうミッションは特に見どころもないので、まあ上級ミッションだけ見ていけばいいかなとは思います。滝本伊佐式にするか。できればね主人公をガードで保っておきたいんだけど、レンジャーの人たちがどれだけ練習に来てるか。うーん、これはここも行きたいけど、行きたいけどやっぱり騎馬妹だな。とりあえずねクリスマスにね一人ぼっちっていうのはね避けたいんで。お、はいや
一人ぼっちどころか9月の2週とかめちゃくちゃ早いな。これでとりあえず、キバ妹のイベントはあと1つですね。まあ、イベントがね軽いっていうのがいいですよね、キバ妹は。でかつ体力回復と、まあ、経験点選べるっていうところも優秀だと思います。で評価を下がればめちゃくちゃ経験点上がりますからね。どうしようかな滝本、あそっかどうしようかなも何も体当たりの筋力足りてねえわ。うん、骨格打法5で掴みましょう。パワーヒッターをねくれた方が良かったんだよな。日野が骨格打法を持ってるんで、そうするとパワーヒッターを掴むのが大変そうだな。体力が少ないのでミッションを見て、なんかいいのあれば。用心警護45か。これは無理。まあびっくりマークがついてるんでやってもいいかな。バランスのいいメンバーか。田中山くん外してバウンサーを入れようかな。カマカリ、うん、これでいきましょう。ガードが1枚か。やっぱりねガードは2枚欲しいですよね。まあ最初の方はね特に問題なくいけるんで。スピッツ先輩の方か。ちょっと体力面が微妙だな。久しきか。やっておきたいんだけどな。10月になってるんでちょっとミッションを確認して、特にいいのはないと。じゃあデートしますか。まあここはキバ妹のデートがめっちゃ早く進みそうなんで、3回目までは体力が回復するんでまあその後は調整役に回しましょう。ここはいいですね4人いるか。でもレンジャーもね2人いるからね、どうしてもレベルが上がっちゃうんで。あ、これどうしようかな。体力を回復させるのも全然ありだと思うんですけど、経験点を狙っていきますか。まあ、評価下がるけどまだまだクリスマスで上がったりするんで。いやこれ80ポイントはねマジでかいわ。でねタッグをね組める状態だったら体力を回復させてっていうのもありだと思うんですけど、いかんせんまだ全然タッグが組めないんで。ここもデートしますか。めちゃくちゃ早いな進むのが。UFO キャッチャーね、俺は結構得意ですよ UFO キャッチャーは。もうこのために頑張りましたから。まあこれで体力減ってくるのもねちょっと痛いといえば痛いですけど、また評価上げに勤しみましょう。ここも結構いいな。レンジャーのレベルがめっちゃ上がるけどな。こっちで体力を回復させつつレベルを上げると。お、これでチームメイトのね評価が上がるっていうのがいいっすよね。で伊佐敷先輩、先輩じゃないんだっけこれ同級生だっけ。伊佐敷はさすがに悪級打ちとムードは潰しておきましょう。悪級打ちと、ムードと。よし、早急とかもね欲しいんだよね。
さあ何をくれる？粘り打ちか。どっちかっていうとな、守備系の特殊能力が欲しかったけど、まあ粘り打ちはこれで潰しちゃいましょう。粘り打ちってそれじゃミッションでなんかなかったっけ。あ、パラダイムシフト、これさ体力めっちゃ持ってかれんだよね、ひどい。また第三隙がいたけど、あ、11月になってるね。固め打ちが来てるな。サイカがいればね、固め打ち取ってもよかったんだけど、固め打ち1で取ってもう1で潰しちゃうっていう、まあ、そういうのもねありですけど。まあ、SG だとね全然牙との絡みがないんで。これ地区同じなのかな、甲子園の波動高校って。で一応タッグが組めるようにはなってるけど、なってるけどどうしようかね。これはあんまりねミッションをやりすぎてもレベルがなかなか上がらないけど、バント丸か。バント丸1で取っちゃって田中山くんのコツを潰すか。これは試験なんでこのままでいいですね。バウンサーが上がると、でバウンサーは鎌狩りを入れてればいいんで、このままミッションやりましょう。よし、バント、お、来た。田中山くんの第1回目ちょっくら早いけど、まあしょうがない。どこまで守備を上げられるか。もうちなみにね、今回は守備アピールできましたから、滝本をちょっと見つつ、田中山くんの方がレベルが低いと、伊佐敷の方がレンジャーレベルは高いですね。よし、これでいこう。これはもう主人公はレンジャーになるかな。はい、オッケーですね。ともうちょっとねガードレベルを上げておきたい気もするけど、特にない。どうしようかな、練習見てメンタル特に特にないから、ここは寝ちゃいますか。で12月のクリスマスのところでうまく回復に持っていきましょう。これはこのままいきましょう。まあ、体当たりが来たら来たでちょっとしょうがないけど、練習、まあ、筋力足りないで悪くはない。お、そして超イケてる。あ、しまった、あれを守備を上げてないっすね。これは伊佐敷の筋トレなんで続けていきましょう。あとは日野くんの筋トレが進んでくれればいいんだけど、でもまあクリスマスがあるからね、今来てもらうのは困る。待つでやんす。この黒服って何、先生か何かなの。それとも単に雇われてる人なのかな。謎だ。守備がいきなり D あるんで、できれば B。おー、行くな。てか A まで行くな。これ A まで上げよう。でこれでもう守備は上げなくて大丈夫なんで、どうしようかな。総力が足りなくなるかな。鎌狩りの評価もちょっと上げておきますか。鎌狩りまだか。鎌狩りってどんなテーブルだったっけ。あんまり使ったことないんでわかんないんですよね。鎌狩りの実験これどうなの、やってみようか。どうだ、なんか、おお、すげえ、経験点が上がった。すげえ、失敗しそうなイベントだよな、でも。田中山くんか。そう、バントだ、バント。バントを潰せる経験点があるか。バントはさっき取ったんで、潰したいけど、精神が足りないか。メンタルで回復してもな。次。クリスマスだからな。かといって、ここでやってもね、騎馬妹が
なんか作ってきそうだし、ね、あ、作ってこないか、あ、作ってくるかどっちだよって感じだけど、これ悩むね。まあ、コツを取りに行くのもいいし、守備職人のコツ欲しいからな。いや、ちょっともったいないけど、これメンタルやろう。練習か、まあいいや。で、ここでクリスマスが来て体力ダダ余りだな。でもまあ騎馬妹はね、かなり経験点をくれるキャラなんで。いやー、すごいよな、ほんとすごいよな。で、そこからまた走塁が来てるか。てかラブパック結構長いね。そろそろ切れるかな。切れたか。で、ここで大吉を出してくれれば助かるんだけど、これはもうお兄ちゃんに祈るしかないですね。頼むよお兄様、お願いいたします。小吉かこの野郎恨むぜ騎馬。滝本、どうしようかな。これはやっぱりもう あれ体当たり、体当たりどこだ。あ、粘り打ちはもう取っちゃって、バントも取ろう。で、体当たり取ると、よし、精神が足りん。ミートを上げるのもね、結構精神使うんで。本当にこいつは練習ばっかしてくんな。やる気がちょっと気になる。どこかでやる気が上がらないかな。ミッションにあれがついてるけど、どうしよう。ミッションだけをちょっと見てみよう。帳尻合わせいらない。なんでここはもう田中山くんですね。スカウトもいるし、守備職人くれ。よし、来たー。で、あとは田中山くんのイベントが進んでくれればパンチ OK なんだけど、お、勇者もいいところで来たね。これでバレンタインまで休まず練習できるな。あれ、ただちょっといい練習がないんだけど、どうする。これは4週と2月の1週も練習だよね。ってことはなんかやるか。ヒーローの条件とかやったことねえな。30ポイント、これが40ポイントか。書類を届けよってやってみるか。テスト問題。うん、まあ大丈夫っすね。そうか、金塊を拾えるから少しもらえるポイントが増えるのか。お、これはまあやる気が上がるんでいいでしょう。ありがとう滝本くん。そこからの勇式。粘り打ち取ったよね。じゃあ大丈夫かな。まあ、できれば流し打ちか。まあいいや、これで流し打ちはでも潰せて、鎌狩りが全然こっち来てない気がするな。で、ここで2月の1週でバレンタインだから OK でしょ。広角を取って流しを取って、あれはバント職人だから残しておいて大丈夫で、最悪田中山くんのイベントが失敗する恐れがあるから守備職人は一応置いておきましょう。滝本、パワーヒッターをくれ、パワーヒッターを。お、コツ、アベレージヒッター、スピッツ先輩。もうちょっとね経験値が欲しいんだけど。
3種類欲しいっすよね。3種類、13、13、13っていうのが。で、ここは日野、田中山どうしようかな。広角打法取ったでしょ、ダブルジヒッターもあるでしょ、あとチャンスか、盗塁がいらないからな。ここはちょっと田中山くんと練習しよう。さてここでちょっと体力が減ってきたか。3回目の定期試験もこれでいきますと。やっぱりガードに欲しいな。主人公ガードにしたいけど、まあ、わざわざそのためにね練習を選ぶっていうのはあれなんで。ここはミッションを見て、微妙だな。とりあえずデートすっか。ここはねただ体力が回復しないので静かに頼みましょう。まあ、ここでね騎馬に負けて動画がボツになるのも悲しいんで。お、来た田中山くん、どうだ、 A あるからよーし大丈夫だね。これでじゃあ言えてない魔術師も掴んじゃいましょう。よし、 OK、 あとはレーザービームだな。これちょっとメンタルやろう。メンタルで回復させていくか。ここは鎌狩り、鎌狩りでいいかな。いや、やっぱりメンタルで回復させていくのは辛いな。一回寝よう。これでまた体力を持ってかれるから。これはもう寝よう。さすがに管理がきついな。イサシキか、イサシキなんかくれ。コツ、早球をどうするか。3で掴むか。てか日野のイベントが進んでない。これは日野のイベントでレーザービームを掴みましょう。イサシキいいところにいるね。早球どうする。あと残ってるのがなんだ、能力アップじゃなくてアイテムじゃなくてデータで、チームメイトのイサシキ早球レーザービーム、あ、初球か。粘り取った、流しは取った、レーザービームと初球か。確かに初球もね鎌狩りがいるんで欲しいっちゃ欲しいんだけど、そうそれでねイサシキ鎌狩りペアにしたんですよ。一球入魂があるんで。でそうするとな、早球をな、でもな3で掴むのはな、どうなんだろう。あ、19、25か。50、50、50くらい。50、50、50はいかないけど50、50、50くらいか。あー、掴んじゃおう。早球を掴みます。で、ここはメンタル練習。基礎能力がめっちゃ低いな。しかも練習かよ。で4月の1周が来たので、ここは行きたいけど、さすがにミッションか。粘り打ちはもういらないからな。ここは万全を期して寝ときましょう。おいここで、うわー、ここでサボり癖はきついぞ。マジか。滝本、よし、怖い、マジ怖い。何にもなければ監督に直してもらうか。
よし、パーヒッター来た。これ監督狙おう。監督がメンタルにいるし、ちょうどメンタルやるか、頼むよ。とりあえず練習はしてくれた。あとは監督が直してくれれば。おい、そっちかいな。これだって合宿中って病院に行けるんだっけ。これは大声で追い払って、よく大声で追い払う気になれるよな。あー、いけねえわ。コツがある、コツがある。トマカリかー、いさしきのコツがあるね。監督もいるね。体力があるけど特にタックが出てるわけじゃないんで、ちょっとここにかけよう。よしよしよし、怖い、本当に怖い。監督、あざーす。監督、お、いいね、ありがとうございます、ご指導ありがとうございます。カマカリか、どうしようかな。ちょっと練習ができてないからね、せっかくの合宿なのに。走力が足りなくなりそうだな。肩上げるのにも足使うし、足上げるのにも足使うしっていう感じだから、コツは大丈夫でしょう。なんで走塁を上げていくか。で、特に何もなし。ミッションするかデートをするかだな。あ、レーザービームのコツ、こんなとこにあるじゃん。ここにもレーザービーム。ゴーストバスターだし、しか竜のタガモンも来てるし。マジか。どうする。ゴーストバスター。ゴーストバスターね、ほんと苦手なんだよね。どうしようかな。竜の卵こう。竜の卵からいくか。竜の卵、この編成でいけるかな。でも主人公96レベルあるからな。まあ、ガード要員として使ってはいける。滝本のな、レベル50欲しかったけどな。すげえ悩む、めっちゃ悩む。竜の卵からいこう。主人公をガードとして扱っていけばいいかな。こことここか、こっちで。ブルドッグはこれでいいでしょ。ここが一回開いて、竜の卵ってどういうあれだったっけ。なんか最初2列でドカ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 ってくるような気がしたけど、2パターンあるんだっけ。クマが連打できるんだっけな。ちょっと金塊はほっとこう。あー、やばいやばいやばい、下がやばいね。早く早く戻ってきてくれ。あ、やばいやばいやばい、これはやばい。やばくなかったかな、大丈夫だったかな。まあいいや、ちょっと使っちゃったよカラスを。どうだったろう、さっきのカラス。使わなくても良さそうだった気もするけど、まあこれでちょっと果たし状は無理ですね。てか果たし状がもともと編成的に無理だからね。一応休んどこう。でゴーストバスターもね、使わないと俺はね無理なんですよ。まあ上手い人は全然カラスなしでいけると思うんですけど、ただ今回レンジャーがね2人いるからね。よし、これで2回目が終了。あと1回。ヒロの金徳が来てないけど、それはしょうがない。でここでみんなのレベルを上げよう。パワー比どうしようかな。3だと75とかだったよね。ここきついな。てかパワーがどこまで上がるかだな。まず DD はね欲しいよね。打てないからそうしないと。てか技術が足りねえ。そうすると、いや技術足りねえわ。これちょっといいにして、
D で走力も上げるでしょ。守備範囲はねそれなりにやっぱり持ちたいんで、外野だからで、そうすると技術か足りねえのはまあちょうどここに来てるんで、やっぱり阿部飛川飛は5ですか、もう無理だ。でこっちもらってアベージヒッターと、これで高速レーザーが来て、ただ高速レーザーを投げる肩がないんだよね今。でここは参加しましょう、参加しましょうって普通に参加するんだけど。ちょっと怖かったな。危ない危ない。まあここからね主人公の役割を変えるかって言ったら、まあ変えないけど、どうしようかな。これも美味しいといえば美味しいけど、6月に入ったんでミッションを確認しつつ、果たし状か、果たし状はねもう無理なんだよ絶対。デートしよう、しずかちゃんとのラストデートっすね。このバッティングセンターで芸術的流し打ちのコツをつかんだのかな。少しか。これでまあ、叱っておこう。どうしようかな。精神特に誰もいない、一回ミッションやるか。全員のガードプラス2、筋力40、敏捷40、果たし状は無理。ワンダーランド、ワンワンワンダーランドとか。やったことねえなこれ。いや休もうここは。これで田中矢野くん、イベント完走率がそんなにいいわけじゃないな。これなんだ、ちょっと待って、これどうやって続けるんだ、ちょっと調べないとわからん、ちょっとお待ちを。あ、問題点を洗い出すのね、 OKOK。 おー、練習が微妙だ、かといってミッションも微妙だしな。ここはおとなしく守備練をやっておくか。特に誰もいねえし、お、これで一球入魂。てか初球が来てないからね、結構減るな。こいつらはちょっと無理だな。ここも寝るか、もうしょうがないこれは。で7月1周、久しきってか久しき初めてじゃね。タッグ組むの、上げられるだけ上げておこう。これで臨むのか。パワーヒッター取る、取ろう。試合で活躍できないとちょっと話にならないんで。であと肩がどこまで上げられるかだよな。技術が結構足りねえな。C まではとりあえず行くか。で補給も、まあ、D くらいは欲しいよね。でパパヒトな広角があるからね、まあいいんだけど。あと初級骨が来てくれれば大丈夫でしょう。で高速レーザーはまだちょっとレーザービームを置いてあるから、となると全体的に14、15、滝本がいるからスカウトもいて、ここだな。使
カウト来てくれ、スカウト来てくれれば。おわ、混ぜるな危険。これっていくつ入る？技術が入らん。7番レフトか。この能力でね、ちょっと戦い抜かないといけないんで、そこが辛いよな。守備型の選手を作るときは試合がねきついんで、ちょっとこれは手を出さず。このスライダーもな、ちょっと狙い目だったけど、 OK、 よし。もうここはホームラン2本だな。ちょっと早かったか。よし、 OK、 うまくいった。結構ギリギリだったね。ってことはもう1本打ちたいよね。イワシ君、いやー、広角打法あると全然違うね、やっぱり。よし、とりあえず満点かな。おお、打撃の極意。てか前目が全然完走できないな。17%か。でも技術的なものが足りてねえからな。ミッション用ムード丸とか敏将とか森のクマさん。森のクマさんって結構難しいよね。いいのがないな。メンタルって足りてるの？ミートを上げようとすると足りないよね。てか技術がマジで足りてないから。寝よう。ちょっと睡眠が多いな。そして技術が足りてないな。鎌狩りか。で、鎌狩りってなんだっけ、能力アップじゃなくて、チームメイト。鎌狩りローボールヒッターか。まあいっかな。ローボールヒッターはあったであったで。よし、技術くれるのはかなり嬉しい。で、ここで負けたくはない。肩 B とかかな。そうすると持ってけたとしても、だってミートの100使うもんね、 D に上げるのに。ここのね、予選の決勝がそんなにきつくないっていうのが。おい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 、2点取られてるよ。セキュリティガード犬木ちゃん、ちょっと行く、行かない。あー、危ない危ない危ない。アウトにはならない。点取ってくれ。無理か。セキュリティガード追う展開で迎える5回です。負けたくない、負けたくないよ。あっき打ち持ってるんだ、そういえば。第2球投げた。よし、とりあえず同点。あとはみんなで。よし、点を取ってくれたな。さすがだ。セキュリティガードリードで迎える6回です。打線はね、強力なはずなんで。板谷第2球打ちました。宇宙間へのフライ掴んでこれです。おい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 、負けるぞこれは。セキュリティガード何としても得点を上げたい9回です。今日2本、やばいやばいやばい、危ない危ない危ない。ここホームラン打たなきゃ絶対負けるよ。投げた。ちょっと待て、5失点か。本当に。これは今の振ってもよかったな。位置的にはドンピシャだったかな。でもこれだ、とりあえずしのいでくれ、頼むぞ。おい、ふざけんな。点入れられすぎだろ。まあこういうこともあるということで、まあとりあえず高速レーザーと魔術師は取れたはずなんで。5位かよ。
これ使うとちょっと追わなかったらやばかったね。いやー寂しいね敗退っていうのは。これだいたいね動画の長さでねどの辺まで行ったかっていうのが分かるんですよね。あ、今回動画が短いみたいな、途中で負けたんだなみたいな。試合はね試合で結構時間使うんで4400か、ちょっとほんと悲しいな。まず金徳を漁っていきましょう。あ、アベレージした取ろう。技術的なが出資取るでしょ。1級入魂はちょっと無理で、高速レーザー取るでしょ。そうすると肩か B か、であとはちょっと足上げて、チャンスをせっかくもらったから取りたいけど、もう少し呼吸も上げておきたいな。筋力がちょいと余ったか。筋力使うやつ何かあるかな。逆境はいらないしな、ブロックもいらないしな。そうするとパワーをちょいちょいちょいと上げる。怪我しにくさでも取るか。でこれも取れるし、うん、こんなもんすね。まあちょっとね、なんとも S1 とか欲しいんだよねやっぱり。まあ予選敗退にしては、うん、まあまあかな。一応目的としていた、魔術師と、高速レーザーが取れるような、選手にはなったので、まあこいつをねスタメンで使っていくかどうかっていうのは怪しいですけれども、まあベンチあたりに、入れてみようかなまあちょっと他のベンチ要員がどんな感じになってるのかあれなんですけれども、というところで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。